キラキラクッキング。ちょっと寒い日もこれでほっこり温まろう。お鍋の中は何かな？はい、開けて。おー、出てきたよ。白菜と玉ねぎ、圧力かけて、コトコトって煮たんやね。そこにローリエ投入して、いい匂い。隣の鍋は、パスタ茹でとるんや。ということは栗しかないでしょう。トマトジュース投入。わー、トマトスープ完成。胡椒も入れたりしちゃって、パスタをこのスープの中に入れたら、はい、できた。ここにパクチーもトッピングして、ちょっとエスニック。うわー、美味しそうなんやけど。ちゅうかさ、スプーンじゃ食べれんよね。フォーク。